チャオ、あっちゃんです。今日ね1月の26日土曜日やねんけどもね、あっちゃんちのおやつタイムやねんけども、ね、なんでこんな動画が今上がってんのかって、実はね25日の晩ご飯ちょっとねあっちゃん具合悪くなってまたご飯食べへんかったんね。で子供にねご飯って言ってもう具合悪かったから、子供がいいよ作るよ言って、で適当になんか作ったみたいで知らんねん、寝ててん昨日で、後でまた起きてね、夜起きて編集しとってんけどもね、昨日もご飯食べへんかったんちゃうね、まだ多分ね、ランボ動かしたから気づかれかもわからない疲れんのよあの車。まあまあまあそれはね、ネタ動画で出すんで先喋ったらあかんので、まあこの辺にしといて、昨日はだからねちょっとねもう夕方ね5時半6時前ぐらいからかな、横になってくねってなんでご飯だけ炊いといて仕掛けて、で一応ね具合悪かったから炊き込みご飯ポンって仕掛けといたんよ。あれ五目地鶏かなんかやつがあって、それ仕掛けといて、であと食べときに食べときって言ったら、なんかね味噌汁みたいなお椀が汚れてたから味噌汁がなんか作ったんか即席したんか知らんねんけど、機械もう五目並べちゃうわよそんなんやったんでね、昨日であっちゃん分からんね、もう子供もねもう中学高校になってきたらね晩ご飯もちゃんとしてくれて嬉しい、もう、そうなってね、五穀米でな、五穀米関係あらへんやご飯炊いたって、まあそうなのでもや、はい、今日のあっちゃん先これ食べましょう。この前ねドンキで買ってきてんけど、駄菓子屋さんのカレー、こんなね、カレーのおかきみたいな、これが98円のやつが68円3割引きで売ってたの。食べてみましょう。懐かしいね、これね。駄菓子屋のおばちゃん、量り売りしとったんですよ、昔。開けられへん。ありがとう。はい、開けてくれました。駄菓子屋さんのカレー。みんな一度は口にした懐かしさあふれるカレースナックです。当社自慢のブレンドにより作り上げられたレトロな味わいのお菓子です。レトロなお菓子。いいねー。なんかカポッて開けるとこからね、ガバッておばちゃんに入れて、はかり売り、適当おばちゃんの感覚ではかり売りしとったんやけどね。なんかそんなのカレーせんべい。うん、カレーの香りがします。なんか亀の子、お手がこれ、あ、何これ、手怪我してる、このとこから血出てるよ、ちょっと待って、固まってんのか、大丈夫か、はい、ではいただきます。あ、これ懐かしい、懐かしい。でね、昨日の晩ご飯だけど、朝から冷蔵庫を開けたらね、お肉がなくなってた。豚肉がね。うん、で今日、何ていうの、昼間にちゃちゃっと炒めるか、なんか夜でも使おうかなと思ってた豚肉。まあ、全然使っても構わへんねんけど、鶏肉もあるし、はい、豚もあるし。だから、適当に好きなの使ってるよって言うといて。いや豚肉焼いてた、野菜もねちょっと減ったから、多分味付け何にしたかな、聞いてない、聞いてないしか聞いてんけど、言うわ、適当にその辺の調味料使ったっちゅう、じゃあ作ってよ、ダンって言ったけどそんなことないね、何とこだって分からん、いろんなとこだってまあね、あっちゃんと一緒の感覚でいろんな調味料を作って使って味合わせていくって、まあ親子よく似たスタイルやなとまあフライパンとお皿と洗い物はいっぱい残してくれたけどねまあでもそんなん年々年々やっぱ作ってくれるだけで嬉しいからね。鼻の横が痛い、風邪かな、こんなできもんできんのかな、風邪の時ってこことかさ、こことかにできもんできるよね、風邪の前兆かな、塩かけた、塩と塩かけたかけすぎや、塩分取りすぎや、
2つ塩。美味しいなこれ、駄菓子屋のカレー。いや、すごくないこれ。いろんな魚の形とかさ。色関係ないし。うん、カメラね、緑もあったな。緑あったよ。緑はなんかちっちゃい貝みたいな。あ、具合そう。うん。なんかね、うん。うん、こんなについてる。え？たまに味分けられてるのってどういう状態で味分けてみようか。いろんな機械で作ってボーンと混ぜて入れるんじゃん、ゆずに。なんかないね、雪の夜。何時くらいだったかな、9時半か10時くらいに目覚めて、で、編集したいなんやからしとって、である程度編集して昼までやってんけど、もう疲れたから土曜日やしと思って、もう早く寝たんで、で今日はね、6時間ちょい寝たん。寝る前雑談撮ったんが何時やった、12時ぐらいやったんかな、12時過ぎやったんかな。うーん、あ、冬山まで3億のマグロ、いいね。なあ、みんな関係ないよ、手見とってね。うん、テレビの話今入れるなって、はい。そんなこんなでね、今日、であ、今日も朝からね、動画編集しとってね、この動画が、今日の夜8時ぐらいには出せるかな。めっちゃ時間かかってんねん、まだ編集中やねんけど、うん、ちょっとガチッと編集入れてんねんけど、BGM を入れるか入れへんか迷ってんねん。もう BGM 抜きで、つるんとして。ちょっとね、結構編集入れた。まだもっとでもエフェクト入れようか、エフェクト入れるか迷ってんだけど、エフェクト入れんと、エフェクト作らなあかんから、それがちょっと時間かかるかなと思って。なあ、もう画面切り替え、カット、あと、文字起こし、で、ちょっとした交換で作ってんだけど、まあまあ時間かかるよ。今日朝からね、やって、まあ途中ご飯食べたりとか、ちょっと休憩したりも入れながらけど、もう5時間、今3時半やねん。うん、あ、まあでも4時間や4時間、まだでも先が見えてないね。どうカットするか、どこでどんなエフェクト入れるかとか、まあね、いろいろやってんねんけど、なかなかね、難しいね。ええの作ろうと思って、もう、うん。文字エフェクトとか入れるかな。まあ、考えとんだけどね、なかなか、うん。動画を編集用に撮ってないから、こう撮って、こう撮って、こう撮ってみたいなやつをバミックスしてやってるから、やっぱり台本って大事やね。こう編集するときに台本の大事さってわかるわ。撮っとるときはね、カット割りとかも気にせず、トークも、まあ、喋ったらいいかみたいで撮ってまうからやねんけど、やっぱりカット割り考えていくと台本いるわ。難しい。台本作る間がないよな。まあ、頑張って、編集やっていきます。はい。ちょっと今編集ね、休憩、ご飯食べ終わって編集しとって、編集休憩で、休憩中にね、ちょっとね、サムネを作っとったけど、サムネをまだ、サムネをね、気分転換で作っとんだけど、あ、でもない、こうでもない、サムネ30分かかって、作ったやつ一回消した。納得いくとかもできへんね。でもうなんか詰まってきたから、あ、もうおやつ食べようと思って、でおやつ食べて、よく考えたら昨日の晩ご飯ないから、昨日の晩ご飯動画で、これ終わったら先に昨日の晩ご飯動画の編集やって、でまた後でその8時ぐらいに出せたらなと思ってる動画をやろうもとになかなか難しいわ。はい、ということでね、田中かゆいよ、ここが
なんかこうか触ったらあかんのかな、触ったら余計あかんのかわからんけど、なんかできもんできたみたいになって、うん、頑張ろう。ちょっとね、他のことをしても、なんかこう現実逃避したらなのかな、ちゃうことしたくなっていくね。ダメな性格だわ、うん、ってことでね、ちょっとあれ、ちょっと待って、なんで今日のお昼ごはんパスタの動画が引っかかんねん、もう意味わからへん。 YouTube 最近ちょっとね、もうあのちょっとしたことでね審査かかんねん、もう意味わからへん。メール送っとこ、ということでね、今日のあっちゃんの、今日じゃない、1月25日、あっちゃんの家の晩ご飯がなかった、晩ご飯動画がなかったんで、代替動画として、ちょっとね、駄菓子屋のカレーを食べて、ちょっとね、投稿してみました。またね、ご飯のない時はこんな感じで、なんか食べながらか、トークかなんかで代替にするんでね、また一緒にあのご飯食べてくださいね。はい。お菓子食べながら、見ながらご飯もどうかと思うんだけど、なかなかね、うん、だってもう今日はね体調バッチリなんで、ね、ご心配なく大丈夫です。昨日多分ランボ動かしたから気づかれないと思うんだけど、ほんまに疲れるんやの、これもうね、クラッチ踏む左足と腕のこことかパンパンよ今も。それぐらい、ちょっと走らせただけで気になるわ。まあまあそんなこんなで、今日のあっちゃんの、晩ご飯代替おやつタイム、うん、よかったよと思ってくれたら高評価、応援コメント、チャンネル登録して、これから見てくれたら嬉しいです。だね、今日の夜8時におそらく上げられると思うんですけどね、うん、あの頑張って編集していきたいと思います。ではまたね、上がれへんかったら翌日、明日になります。ありがとうね。